ドラフト7位の選手がですねここまで這い上がってきたということが嬉しいですね。特にね、久保田君みたいなですね小柄な選手はね、はい、まあ、俗に言うそのスポーツマンはでっかくなくちゃいかんと今までは通例があったわけですよね、そういう意味ではね小柄な人たちもね希望が持てますよね。その福本ライトへ、杉浦バックするフェンスのそば、跳ね返ってきます。ボールが岡田が戻らない、1人だけ。1点も返しました、2対1。張本さん、はい、わずかでしたかね、いい当たりだったですがね、惜しかったですね。ですけどね、まあ、ランナー1、2ですね、はい、まあ、ワンアウトでしたらね、袴田は当然こう、アウェイで折らなくちゃいけないんですがね、はい、まあ、人工芝でしたらね、今頃はね、ワンアウトセカンドでね、サードへその試みるんですよね。あのオールパスティック、同点のランナーが3塁、柏原のカウントが 2-3、 2番手は北別府。当然内野陣はホーム体制で浅めの守備を取ってます。三塁の上ラインの入った、柏原同点だ、一塁蹴って二塁へ行く、今加藤秀樹がホームイン、2対2の同点。まあ、しかし素晴らしいバッティングしますね。まあ、バッティングの理論はまあ張本さんに任せるとして、ピッチャーとしてあれ打たれたら仕方がないという球ですね。アウトコースの低いところへスライダー、スライダー気味のアウトコースですかね。まあ、しかしね、柏原の活躍を見てね、西武以下阪急のその投手陣はね、嫌なことをしてくれるな、セリフのピッチャーと思ってるでしょうね。江夏も投入すると言っておりました大沢監督。ゲームの方はその2対2、ライトのアンバウンド、さあ篠塚足がある、三塁を回る、再びオールセントラルが勝ち越し3対2。代打をタイムリー。まあ、この辺がね、まあ、データのない野球って言いますかね、まあ、タオはもう1球目からどんどん狙ってくる、まあ、特徴のあるバッターなんですよね、はい、その辺がそのまだパ・リーグのバッテリーがねちょっとつかめてないんですよね。一つ変化球ボールから入るといったようなね、そういった方法が欲しかったんですけどもね。